い秋らしくなって10月も終わっちゃいます。みくです。令和元年もあと2ヶ月、りなです。今回は同時配信しているプラハ城のクリップにちなんでプラハ城のトリビアです。プラハ城はフラチャヌイの丘の上にあって、昔はボヘミア国王や神聖ローマ帝国の居城でした。今はチェコ共和国の大統領府があります。ギネスブックによると、プラハ城は世界で最も古くて大きな城ってことになっています。敷地の広さは東西430メートル、南北140メートルで、10世紀にはこの大きさになってたみたい。最初にお城を作ったのはボヘミア王のボジボイ一世。壁に囲まれた最初の建物は聖母マリア教会。その後、聖イジーと聖ビットの聖堂が10世紀の前半に建てられて、ロマネスク様式の宮殿ができたのは12世紀。14世紀にはボヘミア黄金時代を築いた神聖ローマ皇帝カール4世が王宮をゴシック様式で作り上げて城塞として強化。カール4世はボヘミア国王としてはカール1世で、モルダウ川にかかっているカルレ橋というのは彼の名前を取った橋なのよね。カール大帝は古軸教会の建設も始めたんだけど、完成までには600年かかったの。ボヘミアの宗教改革者でローマ教会に火あぶりな刑で殺されちゃったヤン・フスの一派が起こしたフス戦争の間とその後の10年は、皇帝がウィーンに行っちゃってお城は空っぽ。その後1485年にウラスロー2世が城の再建を始めたの。でも1541年に火事があって大きな被害を受けて、その後ハプスブルグ家の支配下でいくつか新しいルネサンス様式の建物ができて、そんな中フェルディナンド1世は奥様のアンナのためにベルベデーレ宮殿を離宮として作りました。その後17世紀に30年戦争が起こって、城の再建は18世紀後半、女帝マリア・テレジアが行うことになったのよね。それが再建の最後になって1918年、チェコスロバキア共和国が成立すると、プラハ城は大統領府が置かれて、新王宮と庭園はスロベニアの建築家ジョセ・プレクニクによって修復されました。第二次世界大戦ではナチスに占領されて、戦後は改めてチェコスロバキア社会主義共和国になって、お城には共産主義政府が置かれる。その共産党支配を倒したビロード革命って言われている民主化革命の後も政府が置かれて、これがスロバキア共和国が置かれた後も続いてて、今も大統領府が置かれてる。2012年9月には世界の名城25選にも選ばれてます。プラハ城にはゴシック様式の聖ビート大聖堂、ロマネスク様式の聖イジー教会のバシリカと修道院、そして宮殿、庭園、仙洞が含まれてて、過去1000年間のあらゆる建築様式が実体的に現れてるの。一番大きな聖ビート大聖堂はチェコで最も大きくて重要な教会です。正面に82メートルの2本の塔が立ってて、中ほどに99メートルの鐘楼があって、内部は天井の高さが34メートル、幅60メートル、奥行き124メートルもあります。この場所に最初に建てられたのは925年、ボヘミア公バーツラフ1世が初期ロマネスク様式の円形建築として作られたのよね。1060年にプラハに司教区が置かれて、大規模な教会の建築が必要になって、典型的なロマネスク様式のかなり大きな聖堂が出来上がる。この聖堂は12世紀中頃まで増築が重ねられて完成したんだけど、1344年11月21日からゴシック様式の大聖堂に建て替えられている。この時プラハ司教区は大司教区になって、ボヘミア王で神聖ローマ皇帝でもあったカレル一世が建設の中心になったの。最初の建築家はフランス人のマティアっていう人で、建物のレイアウト全体をデザインしたんだけど、1352年に亡くなった時にはまだ少ししかできてなくて、わずか23歳のペトル・パルレーシュが引き継いだ。オリジナルのデザイン部分を仕上げた後に、独特の手法を用いた天井のネットボールトなんか作り込んで、ダイナミックなジグザグパターンを生み出したみたい。
そのペトルさんも1397年に亡くなっちゃって、今度はその息子2人と弟子の1人が仕事を続けたの。作業は順調に進んで、南側の大きな塔も完成したんだけど、15世紀前半に起きた仏戦争でほぼ100年建設が止まっちゃう。それだけじゃなくて、仏の宗教改革の煽りで内部の絵や彫刻が被害を受けて、1541年には火事になっちゃった。その後ルネサンスやバロックの時代にはそれなりの様式が追加されるんだけど、本格的な完成を目指したのは19世紀になってから。1844年プラハで開かれたドイツ人建築家の集会で、ペシーナとクランナーという2人の建築家が大聖堂の完成を目指すプログラムを発表して、スタイルが不調和な状態から脱却しようとしたの。不必要なバロックの飾りを取ったり、内装を修復して、1870年には土台が新しく作られて、その後ヨセフ・モッカーが西の正面に2つの塔を建設して、彼が死んだ後も最後の建築家ハミル・ヒルベイトが引き継いだ。その後もミュシャが北部の窓を装飾して、1925年から27年にかけてフランセク・キセラが入り口上部のバラ窓を仕上げて、最終的に600年かけて1929年に完成したの。ということで今回はここまで。それでは皆さんごきげんよう。